入籍したいって言われたんですけど、はい、何月12月に入籍したいって言われたんですけど、今年のあ年末入籍なんです。そうですね。いいのか。よくないですね。よくないですね。今年公木の馬でしょ。12月って公木の年ですか？今年。陛下の出です。あ、日の入りね、月がね。よくないですね。これが一つの生年月日として店がある、一人歩きする。だから家が自分を助けるとか、自分が家に好かれるとか。だから例えば会社の生年月日ってあるじゃないですか。会社の生年月日。月春で守護神が決まるでしょ、長老の守護神で、この長老の守護神が例えば水だとするじゃないですか。水と木星だとするじゃないですか。と鉱木汽水とかこうあるとね、会社が好きになるんですよ。で採用される。でこことここが一層法が成立しないと、この人マイペース。会社の言うこと聞かないけど会社クビにしますよ。能力がある。女性はちょっと特殊なんですね。知識、軌道の羊。重罪感がかかるんですよ。男性は男性も大変なんです。反対がいくつもあるんで、大変です。天下のうさぎ。はい。で、これが火星でしょ。はい。とこれは火星。とそっちが先、反対の方が先になるんですか。反対の方が強い。あ、そうか。死後より。死後より。いや、だから土星にしてもいいですよ。例えば土星が飛ばして、そうです、土星。はい。土星が飛ばしてで、これ人体看護師とおつぼく項目でしょ。でこれ木星にしてもいいですよ。これ木星になると火星土星だからこう測るね。でこれだけだったら火星土星木星水星だから普通名式だけど反対するとこっちが強いんですよ。とこうなってこう測るでしょ。円上鋭気角、こっちは極直鋭気角で、必ずこの時に日韓相乗角的なんですよ。こうやって。それから木星と火星にしてる。それから土星が投函してるから土星にしてますね。火小土土木水、何でもないでしょ。で、何でもないときはあんまりならないし、土星に。というのは、要するに火星だらけになるか、水晶木晶化ってこう殺人相衝的になるか、火小土小金という重症大核的なこう一つの流れを作り出す方向に行った方が気がこう消化しやすいかな、そういうふうに動くんですよ。だからここが土星にはなりにくいんです。じゃあならないかというとそんなことなくて、例えば大運で5度輝度とか回ってるとなりやすいとかっていう。タイミングは陛下の虎です。ところは完全に火星ですよね。完全に火星です。そうするとこれ円上で火小土とくるけども、こっちになったらこっちになったりします。これ木星になったら木小でしょ。こっちになったらこっちになったりする。どうかな。やっぱり実機が優先ですね。月間把握ですね。
だからどっちも破格同士で、オツの羊好き、オツの羊水小子でしょ、定価の犬好き、広北小子でしょ、男。この人が惚れてるんですよ。男が女に惚れた。海ですよ。定価の犬好き、木星守護神だから。心筋の羊好き、オツの羊好き、多分水星木星火星だと思うんですけど、まあ金星も水銀と使いますけど、で水が含む。だから何が言いたいかというと、女の人はこの人の天竜星に惚れたんですよ。男の人はこの人に惚れたんですね。なんとなく言えされる。女の人はこの人の仕事ぶりかイケメンに惚れたんですよ。って言いたいと当たりますから。ここは第一印象でしょ。ここは仕事ぶりね。社会性。だからここは守護神で武道の先生だったんですって人がいて、女の人がこの人に惚れたわけで、武道の先生だから惚れたんですって言われる。だから性格じゃないんですよ、この人。その武道の先生の性格、武道の先生のかっこよさに惚れたんでしょ。当たりますよ。情報の守護神ってそうやって使いますね。で、木賞、歌唱、今年結婚してもいいでしょ。重賞大学のなんか2年間天中殺がその前あったから、夏にね、なんか間に入った人がうん2年間待たせたって言ってましたけど、女の人が辰巳の天中殺だったから、で、この人は親元にいるんですか、親元離れるんですか。親元にいます。この人は両方います。はい。じゃあ結婚しないか分かりますか。2人申し訳ないですね。で、なんでこの人は天中殺で結婚した出会ったかというと、星月中殺があるから、この人の辰巳天中殺で同罪になるわけ。だからこの結婚が成立するのは辰巳なんですよ、実は。そうですよね。はい。だからこう開けた瞬間にどっちかが気持ちが変わるんです。で、どっちが変わるのか、どっちが変わる。なぜかというと、守護神じゃないから。そうですよね。だからこの人気が変わるはず。だからなんでやめちゃったっていうか伸ばしたのかなと思って。で、天中殺だからでしょ、この人。そう、いや間に入った人が伸ばした。結婚すべき時に結婚できないんですね、だから。という話。で今年の12月ったらやっぱりダメですよね。それで離婚するために結婚でしょ。で、そうですね。その前10月そうなんですよね。犬天中だから、10月11月はダメなんですよね。なんでしなもうちょっと早くすればいいのね。秋とか。芸能人去年の12月11月結婚ですよね。去年11月はマッチなんですよ。生粋の身で生粋の身で。で、公木の年に入って今度大学が変わって、そこで入籍した人が今度は公木の日で公木の生まれになっちゃうんですよ。2ヶ月続いて。分かれるなと思いますね。だから僕の知ってる人がもう入籍したのが破格だったんですよ。で、引っ越したりとかするの全部破格ね。で、旦那がやっぱり一回落ちたんですよ、仕事辞めたりとか。そこから自分に合った仕事に向いてからバーッと上がっていったんですよ。ぶって壊れてから上がっていくなと思ってね。そういうのはやっぱりだからこの青年入籍の日って重要なんですよ。重要。知り合いなんですか？いえ、間に入った人から
仕事が来るんですけど、その方は主学院でやっているんですね。で自分の不得意なのだけ私に送ってくるんです。で2年間我慢させたからって言うから「いやなんで結婚しなかったの?」って言ったんですけど、動画でないと結婚しないから、そうするとこれ動画なんだけど喧嘩をし続ける夫婦ね。喧嘩をし続けるけども離婚しないんですよ。天中さんと結婚して、天中さん結婚して男の子が生まれないから、男の子が生まれると婚権を犯すけど、同座だから女の子が生まれるんですよ。そうです。はい。で同座で天中殺でないと男の子が生まれるんですけど、だから家庭が壊れないので、それだとこの人に気が変わるんですよ。天中殺だけだから。でまあこっちは常識人なんですよ。宿命中殺がないから。でも変人ね。変人でしょこれが偏ってるでこっちは非常識人なんですよ。非常識で普段普通の人ね。普段普通の人。普段普通の人。でいざとなると異常になるんですね。異常になる。追い込まれたりとかするとこれ全部炎上核なんですね。運命の岐路で変化しますから、移送法、看護死亡は中道は看護しちゃいますからね。看護しちゃうからね。変人ですよ。そういう意味で。この人イケメンですよ。でこの人もまあまあ美人ね、真剣でも美人だけど土性が強いからね、潤いがないから、キリコみたいなマチャミとか潤いがない。だからザックバランなんて目鼻立ちはいいけどザックバランの人ね。大島優子ちゃんもこうなんですよ。潤いがないんですよ。だから女の子同士だけだとおっぱい見せたりとか自分でね押し付けたりとかスカートの中も置いたりするっていう変人っぷりがあるって言われる。でアンドロイドでは無機質な人間を役演じて人殺し、自分の父とかお兄さんを殺したりとまさにその兆候の昇進がない名詞字で言ってるんですよ28年にもないんですよね、水星とか。こういうんですね。だから根っこがあるから、根っこがあって羊って器用だから上手にごまかしながら器用なんですよ。で重大格だから魅力があるでしょ。女っぽくて上手にだけどしたたかでどこ行ってもとにかく上手に器用に女らしさを演じるんですよ。羊は器用ですからなんでこれ何でも器用ですよね。でこう知識企画っていうのはとにかく人によって見せる顔がみんな違う。だからこの人の前で演じてるそれに無筋なんですね。だからここが告されるときに分かります。だから、ね、どういうことかというと夫に対する態度でしょ、釈性だからお前に妻としてこうやって大切してほしいんだけどってこの人が言ったんで、この人はもういいわって言うんでしょ、こういうです。なんか素が出てくるんですけど、どっかでどこで出てくるのかと、第4か年か月曜で人水が提供があったので、もう8月に人水なんでしょ、人水ですで3月が定額でしょ。今月か8月がちょっと危ないなってこうね、女の人が気がかんなきゃいけない。
からこ大企業でトヨタ自動車とかホンダとか7個持ってる会社とかソニーとかみんな破綻なんですよ。で中道がないんですよ。で中小企業ってほとんど中道があるんですよ。で中小企業中道があって大変なのはシャープね。でシャープはだから大体社長が中道なんですよ、宿命で方針がコロコロ変わるわけですよ。で創業者も中道なんですよ。で前の社長が先代がトラウ店中でトラウで社長になって、次の社長は辰巳店中で辰巳で社長になって、でサムソンと組んでれば大丈夫だと思ってサムソンにこう液晶パネルを出して業績伸び戻ってきたんだけど、もうサムソン倒産寸前なんですけど、サムソン韓国の企業ほとんど倒産寸前なんですよ今。中国はもう2つぐらい今危なくなってますね、ニュースでやってますよね。で僕去年中国株やってる時大儲けした人にやめなさい、早くやめなさい、今年中国は大変よっつって中国株なんでかって中国は今破格の代なんです今年だから国家の目線も生年月日ってならないんですよ。国家なんですよ。で韓国は調べたら韓国は朝貢の印なんですよ。で中国も朝貢の印なんですよ。いわゆる独立宣言が憲法施行で、やはり中国とかアメリカは独立宣言ね、日本は憲法施行ですよ。独立宣言してないからで、日本は水の上立続き公僕守護神で公僕が月下なんですよ。だから運が伸びるんですね。で中国と韓国は朝貢の守護神がないから暴走するでしょ、民族としてちゃんと出るわけだから国家の生年月日って重要なんですよその時流に乗ったわけですね。で今年破格を待てる中国でナッチなんですよ。中国の独立宣言の日は公僕の年なんですよ。で今年公僕の間でしょ。水の鳥の井戸の星で、これが金賞になると金賞水賞木でここは破格でしょ。だから領土にこだわるんですよ中国って書いてある。領土にこだわる。でそれが壊れる今年しかもなんですよ。だから今年株が一時暴落しますよ。で大運で朝貢の昇進が待ってるんですよ今。火星が大運だからぐーっと伸びてきたんですよ。北京オリンピックぐーっと上がってきたんでね。でもこの国家が立て直ししないと淘汰されるよって言ってるんですよ。自分とこだけ儲かればいい。だから発展の段階だったらいいんですよ。ピークを過ぎたら一気に崩れていくんです。朝貢の昇進が。だってみんな自分の懐に入れる懐に入れるっつってその財をね海外に持ち出してるわけですから、アメリカ結果的にアメリカが差し押さえしたら全部吸い取られるんですね、中国の韓国はね、なんだっけ、黄金のサル浸水でなんかこんな感じですよ。なんかだから朝貢の火星がない暴走するんです。暴走する。日本は暴走しないんですよ。看護をするとまた守護神なんでしょ。だから ODA とかね、人様を幸せにすることやってるんですよ。で、新規のうさぎで淘汰か評価ね、朝貢の第二守護神なんですから、第一か第二だから淘汰か評価で淘汰されて地震でこれは原子力ですから。だけど朝貢の守護神で極道時代だから救いの神があって世界から救われたんですよ。淘汰されたってこうなんですよ。国家にも全部出るんですよ、朝貢の守護神。
だから兆候の守護神が回るってことは下手すると恐ろしいことなんですね。で五感中作の兆候の守護神の子がずーっといじめになってどこ行っても職場でもともとはトラウマが引き寄せるわけです。父親が離婚して浮気して離婚して自分勝手にで本人は犠牲者ですよね、親も。でも元をたどればみんなわがままに生きてた家系よってこういう話で、兆候の守護神が投函したらこう一番先に飛ばしていく。これ意味神だとしたたかです。目の点で意味神が投函すると今度はブライトに行くわけですよ。風俗とかだからAV 女とか風俗の人に兆候の守護神ない人いましたみたいな。だから暴走できます。でも感望がある人は大量にかかってる。がんとか感望があったら旦那以外はちょっとあげようってこういう話一人の男では人生がありません、一人の女で人生がありなさいっていうのが感動です。一斉に変に知ったら間違っている。だから素材と環境羽生結弦が定家の日の絵の項目の読みですから、これとこれが木星か火星かでしょ。木星になると水晶木晶化でしょ。火星になると木晶化でここがここはね。で東日本大震災で仙台があるでしょ。でこの人稼働するでしょ。で今年広北の間だからここが大反壊するから風に乗るんです。定価炎だから飛んでる空が空がこう飛んで風に乗る。水を知らんです。花子は知らんです。でも多分ピークも乾天中作ですから次は乾なんですよね。だから次は金メダルに難しい。だから金メダルを取ったことで何かができるって言ったらあれは正解ですよね。これ立て直しって書いてある。だから基礎国教養の中でそういうことを思ってる間は大丈夫ですけど、できれば日本でね、記憶とする。まだ若いから海外でいいんですよ。ということですね。よろしいですか。いやだからもしかしたら結婚するかもしれないですよ。だからその前にしなきゃいけませんね。いやだけどこう僕が言っても結婚するかもしれないでしょって始めるかもしれないよって話ね。それは分かりませんよ。それは分からないけど可能性は結婚しない可能性の方が高い。要するにこの人の変人ぶりに気がつくそれから気に入らないとプイッとしてる男がいますね。で重罪格って怠け者ですから言われたことしかやらないからだらしないというのに気がついてどっちかな。でもこの子は好きなんだけどそんなに言うんだったらいいわっつって言うかもしれないねってこれ分かりませんという話で。だから宿命と関係が一致しない人って一致なんでないと結婚できない人という話。でもそれも選択ですよね。そこから変わればいいじゃないですか。質が変化するんだから天中殺で蔦屋の社変えちゃって天中殺で始めて本屋さんやってうまくいかないんで天中殺開けてから有限会社にしてレンタルショップにやったらそこから知っといたで意味が無等からね2番煎じでね新しいことやってます。で今蔦屋のポイントカードもねもう日本中を覆ってるじゃないですかということでございます。はい、よろしくお願いします。ありがとうございます。